無職独身50歳友です。3月22日本日もよろしくお願いいたします。本日はですね、コード買ってきましたよ。昨日このニコにかじられて、このコード、新しい C タイプのこのコードを買ってきました。で、これってあれですね、私全然知らなかったんですけど、充電のスピードが違いますよね。なんかドコモのやつ早かったんですけど、このどこのメーカーかはちょっとよくわかんないですけど、これ充電遅いんですよね。やっぱりドコモのやつの方があれですかね、早いんですかね。まあお金出したら、高いの出したら早く充電できるようなものが買えたんですよね。これ1700円ぐらいだったんで、まあ高いですけど1700円って。だからちょっとそんなにいいやつじゃないんですかね。まあその辺詳しくないんで、ちょっとよくわからないですけど。それで、これ、買いに行く途中に、結構珍しくて、交差点のところに若い女性がプラカード持って立ってるバイトしてたんですよ。よくモデルルーム公開、こちらですとかいうのあるじゃないですか、こう、プラカード持つの。あれって、要は中高年以上、まあ中高年の人が持ってるのは結構見たことあるんですけど、私、若い女性がやってるっていうのは初めてなんですよね。まあ、意外と多いのかもしれないんですけど、あれって結構きついですよね、あのバイトって。ずっと立ってる、座ってるやつ。座ってるとはいえきついですよね。私、昔、バイトで、その車の台数数えるようになったことあるんですけど、あれもすごいきついですよね。もう、だからそれ考えたら、あの女性すごいなぁと思いましたね。まあ、初めて見ましたけど、今後も見るかもしれませんけども。それで私ちょっといろいろ考えたのが、じゃあ自分は昔どんなバイトしてたかなとか思ったんですよ。で、いろいろちょっとバイトは経験してまして、まあ、ダスキンだとか、まあ、皿洗い、それで配達関係とか清掃関係とか、いろんなバイトは経験したんですね。でも中でもですね、もうこれ30年くらい前の話にはなるんですけど、二つどうしても忘れられないアルバイトっていうのがありましたね。で、一つは、東名高速の足柄インターのところに、今あるかどうかわからないんですけれども、その森永レストランってあって、そこで住み込みで1ヶ月働いてました。で、もう一つが、その池袋の平和通りっていうところにあって、これはもう今潰れてるんで、店名行ってもいいと思うんですけど、いろは寿司っていう寿司屋でバイトをしてましたね。今あるその系列のいろは寿司と違ういろは寿司ですね。当時池袋の平和通りにあって、今潰れたいろは寿司なんですけど、この二つがどうしても忘れられなかったですね。未だに忘れられないですね。で、まず、その、最初の忘れられない、その東名高速の森永レストランなんですけど、まあ住み込みって言っても、やっぱり部屋が4人部屋の大部屋で、それで、お風呂もすごい汚くて、で、シャワーはシャワーで、この、根元から水が漏れるようなボロボロのやつなんですよ。ちょろちょろちょろって。だから疲れて帰って、のんびりするっていうのは、この30日間のうち1日もなかったですね。それで、今、労働基準法でどうなんだろうと思うんですけど、月、火、水、木、金、土、日ってあるじゃないですか。で、日曜だけ休みでしたね。あとはもう、昼から12時過ぎかな ?12 時過ぎに護送車みたいなので揺られて、足柄インター、あれ裏から入れるんですよ。バイトとかの人間裏から入るんですけど、当然。裏から入って、まあ夜戻るっていう生活してましたけど、あそこでもう二度としたくないなと思ったのが、その特に夏だったんですか、お盆の時期に、結構皆さんクレームやれるんですよね。水を持ってくるのが遅いだとか、あと、あっちはもう出てるのに、お前、こっちどうなってんだよ、お前、とか、すごい厳しいこと言われて、あと、夏のお盆の時期って結構人がいっぱいですから、で、お前まだかよ、とか、すごい言われた記憶がありますね。で、精神的にかなりすり減って、それで家に帰ったらちょろちょろシャワーでしょ?もう本当に落ち着かなかったって、噛んじゃダメだって。落ち着かなかったですよね。だからもうやって3日目で本当帰りたかったんですけど、これ漫画みたいな話ですけど、本当なんですけど、カレンダーに私×書いて、あと何日で帰れるって、そういう風にしてましたね。
それがすごい未だに忘れられない30年前の私のバイトの思い出で、でもう一つの池袋の平和通りにあったいろは寿司っていうところは、もうそこはそこでもうすごかったんですよね。皿洗いずーっとやってたんですけど、そこ朝までやってる店だったんですよ。だから夜確か10時頃行って朝の5時頃まで働いてたんですけど、もうずーっと皿洗いですよ。でその店はなんか夜働いてる方に向けての店だったんですね。それで朝までやってて、まあいろいろな綺麗なお姉さんとか見れたんで、まあ今考えたら楽しかったのかなとは、だから続けたのかなとは思うんですけれども、結構汚い店でしたね。そこはあの皿洗いをそのインド人のテンさんっていう方、もう名前忘れないですけど、それ一緒に二人でやってて、それいい加減なんですよね。であちらの方は結構きちっと皆さんされてますけど、そのテンさんに関してはすごいいい加減で、もう笑っちゃうぐらいいい加減で、皿水通してペペペって本当に自分の手で洗って終わりだったんですよ。で自分たちはその皿洗いですけど、そこの寿司屋で味噌汁、カニの味噌汁作る役割もさせてもらってて、あとフルーツですね、レザーフルーツを出す役割もあったんですけど、でカニなんかは割って洗って出さないとダメなんですけど、洗って割って、もう天さんは本当切って洗わずにボーンと味噌汁突っ込んで、それで沸騰させて出してましたね。ほんで何言ってもそれまずいですよって、もう何回も言っても大丈夫大丈夫って、何言っても大丈夫大丈夫でした。日本があんまり話せなかったのかもしれないですけど、だからすごいちょっと不衛生は不衛生でしたね。でちょっと汚い話なんで、苦手な方はもうここで切ってもらっていいんですけど、まあゴキブリとかもすごかったですね。やっぱ裏はもうすごくて、ネズミも多くて、今ありえないような店でしたね。今だって一発でアウトですよね。ですごい不衛生で、もうびっくりして、だから未だにちょっと脳裏に焼き付いて取れないですね。その寿司屋のバイトと、あとヤクザの事務所とかに出前してましたから、ちょっと忘れられないですね。で東名高速のあのバイトと寿司屋のバイトっていうのは本当に忘れられない思い出ですね。ただいい面もあって、特にその足柄の森永レストランでのバイトすごい良かったと思うのが、その飲食店で働いてる人に対してはすごい優しくなりましたね。やっぱり皆さんもぜひ優しくしてあげてほしいんですけど、結構バイトに関しては大変なんですよね。いろいろ言われるし、だからそれ全部受けるわけですから、でそういう意味でちょっと優しくしてあげてほしいですね。あと一つコメントいただいた方の中で、ちょっと私初めて知ったんですけど、アルバイトはやっぱり若者のサークル的な感覚なんで、中高年の人間が入ったらちょっと仲間外れじゃないですけど、そういった感じになるっていうコメントがあったんですよね。で私無職で気分転換に週1回2回ぐらいしようかなっていうふうに思ってたんですけど、やっぱあれですね、中高年向けのアルバイトしないとダメですね。それからみんなでやるようなものじゃないものじゃないと。そうしないと、確かにそのコメントいただいた方のように、皿洗いとかその飲食店関係であったら若い方がこう固まってますから、その疎外感すごいあるかもしれないですね。そういった意味で今後バイトさせていただく上ですごいいいアドバイス、あ、ボタンかじりました。ちょうだいじゃないよそれ。まあ、すいません、まあ本当にいいアドバイスをいただいてありがたく思います。それでですね、本日これから、夜の9時から、ライブ配信初めてやらさせていただきます。まあ、うまくいくかどうか分かりませんけれども、まあ、ぜひ、可能な方は参加していただければと思います。ぜひ、よろしくお願いします。本日もありがとうございました。無職独身、50歳、友でした。ありがとうございます。